した元バレー日本代表高橋美紀40歳。昨年男の子を出産、一児のママに大河内翔とバトルに挑む。美香さんのところは今お子さん17歳、11歳、6歳。皆さん幸せそうでいいよね。本当にもう幸せそうな話しかね、もう両サイドからね。検査したものをグリッとする。しかし今回のテーマはママさん